おい、やっとさ、来たんだけど、有馬、乱入有馬。もうさ、毎日仕事から帰って何回さ、24区とコクリア周回させる気だよ。本当に疲れ、もうこの1回で決める、確実に。ただね、これ後ろにね、第9警戒の、アキラがいるんだよね。だからちょっと、怖いっていうところあるけど、ちょっと戻るか。ちょっとね、マジで怖いんだよね。ちょっと待って、これ音が入ってない可能性がビレゾンだわ。ちょっと音入れるわ。マジ、この1回で決めるからな、本当に。10日いきなり戦闘不能になってるけど、やばくないか。うちムカデでやってんだけどさ、ちょっと怖えわ、本当に。これ多分、暴走モードじゃないわ。なんだ、覚醒？覚醒にはね、やば。そうだ、オールが戦闘不能になるしさ、これまずいよね。相手これ、フクロウじゃないよね。普通に、鳴神とイグザの有馬。オッケーオッケーオッケー。そうだよね。アキラどこ行ったんだ？それはね、ちょっとやばいね。ただ、ストーリーのボス戦と違って、今度仲間もいるから、仲間の方にヘイトが向いてくれたら結構ありがてえ。それは。それはね、かなりありがてえ。全然減らねえけどな。いった。それはやばすぎ。いって、マジ？ちょ、待って、上からなんか降りてきたんだけど。上のさ、湧いたキャラ、いやー、上で湧いた、おい、マジかよ、それはまずいぞ。お前、2人来たらやばいだろ、それは。絶対邪魔されるぜ。邪魔されなかったわ、あざっす。いででででで、あいつが、ダウンしてくれたら、あいつがダウンしてくれたらかなりでかいんだけど。今だ、はい、オッケー、一発当てて、ヒットアンドウェイでいくか、一応、ロックする？このユニークスキル3もしっかり使っていきたいけど、これ使ったらね、マーク外れるんだよね。オッケーオッケーオッケー。ほんと邪魔だよ。追記入れとくか。追記入れでもなんか、あれだな。そんな HP 回復するあれではないから。おっと危ない。なるほど。鳴神って俺初めて食らったのかな。こんな痺れ、やばい。痺れ追加効果みたいなのあったっけ？何これ？ 30% ポケモンみたいな感じか？なんか何回かストーリーで食らった感じあるけど、こんな麻痺が発動したことなかったんだけど、なんでみんな棒出しなの？何これ？俺一人で戦って、有馬をあなた解放しなさいよみたいな、そういう、やばい！うわぁ！今やばかったんだよな。やめて、処刑しないで。お願い！これはあれか、強制的になるやつか。どこ行った？いた。なんかみんなさ、急に棒出しになったけど大丈夫これ？まだ全然そのゲームオーバーとかいう、残機数じゃないはず。オッケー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 。近づいて、はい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 。オッケーオッケー。なんかめっちゃ吹っ飛ぶし、あいつ。え、待って、落ちる。落ちちゃった。え？ちょっと待ってよ。こっち来て、こっち来て、頼む。オッケーオッケーオッケー。あいつ降りてきたよね。あいつ、オッケーオッケーオッケー、降りてきた、降りてきた。ちょっと待てよ。やべえ。これ誰か起こしてくんないかな。オールがなんか動き始めるの、急に。つか、アキラこれ、下にいたのか。そう、これ、アキラからやった方が良さそうだな。これ、アキラやん、あ、でも、アキラ追撃用に残しておくのもありか。全然。いや、でも、こいつに邪魔されるのが一番だるい。やっとこう。とりあえず、こいつ追撃入れとこう。うん。オッケー、オッケー、オッケー。あ、イグザだろ、これ。危ねえ。アリマのスキルめちゃめちゃかっけえからな。やばい、来る。麻痺なんかさ、今回確定でさ、なってるっぽいけどさ、麻痺に。ちょっと俺がヘイト集めるから、あれだな。オッケーオッケー、ナイスナイス。トークはめちゃくちゃいい仕事する。今回なんかあれだ、無印パーティーで来た感じなんだけど、いつの間にオール入ってたんだろう。俺オールしたかな。あれどこ行った？有馬消えたわ。あ、いた。このユニークスキルさんのさ、射撃はさ、どれぐらい食らうんだろうね。ザコ一発死ぬじゃん。よいしょ。だからあんまりその、基本的に普通のなんか、お、あいつの首、うめ、お前、錦、さてはお前、トリプルエスレートなのでは、お前、有馬起承をなんか5秒ぐらい掴んで、ぶん回し投げたけど、お前、有馬の目が片目悪いってこと知ってんのか、さては。後ろから掴んでたけど、真面目にやれ。ちょ、待って、あいつ全然、いやー、ちょっと待てよ。俺がヘイト集めて、俺は回復した方がいいのか。いやー、ちょっとそれきついな。
ナイスナイスナイス。このスロープになってるところの高低差であいつの鳴る髪がお前オールの髪かすったな。お前天骨危なかった。いや死ぬ本当に。それその鳴る髪の大振り2連ぐらい何なんだ。危ないよこれ。うわこれリスキルでしょこれ今のリスキル。うわ2人来ないで。危ない、ヘイター集めちゃうよ。ほらオールの方行った方がいいんじゃない有馬くん。おおナイスオール。ただねとどめ刺さないでほしいんだよね有馬に。とどめは俺に、仕上げはお母さんみたいな。ちょっと待って、なんでヘイトどっか向いてる。何雑魚できるもしかして。別のやつにヘイト。オッケーオッケー、なんかスキルゲージ出てるわ。スキル玉出てるね。はいはい、追撃。いやー、おまだ生きてる。あん中入っちゃダメだよね。あはい、オッケーオッケー、ナイス蘇生。あれだね、ムカデ蘇生するとどうもっていうね。何それ、エモポイントじゃん。よいしょ、はい。いやあいつなかなか追撃モード入んないな。あごめん、トウカなんかあれだわあれにしちゃった、に肉壁にしちゃった。ちょっと待って、ほんと俺にあれやよ。今だ、これで決める。おら、え待って、こいつもなんかスキル使ってるし、マジで言ってる。いやそれはまずい、さすがに。いやマジで、ちょっと待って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 、俺を蘇生してくれ頼む。待って待って待って、アリマ俺が倒すって。オッケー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 。危なちょっとマジで危なかったんだが。というわけでこれでアリマ騎士をやっと解除ですね。この苦しい生活からやっと卒業できる。というわけで、なんだ今のムカデのモーション、かなり見たことないものが今出たけど、何これ何やってんだって錦に言われてるけど、というわけでお疲れ様でした。